周防大島に来てます。今日で3日目。初焚き火成功しました。イエイ。ノンアルで乾杯。燃えた、炊けた。初焚き火大成功。ちょっと燃え上がりすぎ。
サミない。お箸。ハサミ持ってきてないっちゅうの。ソーセージ焼いてます。あとチーズとこれ合わせるんやけどな。あ、塩コショウ塩コショウ。はいはい。美味しいかな。
ちち。あっく。ソーセージ焼いてます。あとチーズとかで合わせるんや。あ、塩コショウ。はい。よいしかな。げ。
くおいしい。あっきりおいしい。
焚き火を終えて、ほっと車内で一段落。熱いお茶をいただきます。今、パソコンに画像や動画のデータを保存してます。では。